いどうも、関西クラクラクラブのコミです。さて本日は少しね違った形で突破兵器の使い方に関するまとめ動画をねやっていきたいというふうに思います。で私ねつい先日かな、まあ数ヶ月前に、サイドカットのやり方のねまとめというのをまあこう公開したんですけども、結構これね役に立ったよっていうようなコメントまあいただきまして、じゃあまあそれのね少し変わったバージョンとして、突破兵器のね使い方に関してもやっていけないかなと思って、まあ今回ね、取り組もうと思ってるところです。でまあ、全部ね、多分上げきれないと思うんですね。私もすべて把握してないと思うので。なので、もしね、これ抜けてるよってのがあったら、ぜひぜひね、コメント欄にコメントを、頂戴できればな、嬉しいなというふうに思います。で、今2019年のね、この年末ですけども、これからタウンホール13がね、実装されるかなというふうなこと言われてますが、まあ、このね、タウンホール12が成熟しているこのタイミングにおける、突破兵器の使い方まとめ、行ってみたいと思いますので、ぜひご視聴いただければ幸いです。では行ってみましょう。はい、それでは1本目見ていきたいというふうに思います。で、まずはね、ウォールバスターから見ていきましょう。で、このウォールバスターっていう突破兵器なんですけども、今ね、ここに出ているこのアイコンが、ウォールバスターになります。これですね。で、どんな兵器かっていうと、陸の突破兵器です。突破兵器3つ種類があって、今回ウォールバスター、次、突撃艦、その次がロックボマーという順番で紹介していくんですけども、唯一の陸の突破兵器になります。どういう特徴があるかっていうと、このタウンホールギガテスラですね、この場合は。まあ、タウンホール11や12もタウンホール同じだと思うんですけども、これに向かってまっすぐ向かっていくという特徴があって、なんで、この辺から出すとこっちに向かうし、この辺から出せばこう向かうってことですね。で、耐久力が非常に高いので、壁をどんどん殴り上げます。今ね、ここ、ロックバスター出てきましたね。ガンガンとタウンホール方向にこう向かっているのがわかると思います。で、この1本目の使い方っていうのは、ロックバスターでもない、ごめんなさい、ウォールバスターって、ですね、耐久力が非常に高い上に壁に与えるダメージが多いんですね。なので、どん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 短期で壁をこう殴り上げていきます。で、その後ろからペッカとかボーラーっていうのが今ね、すごいこの環境では強いコンビネーションになっているので、こいつらをヒーローたちもこう絡み合わせながらなだれ込ましていく。で、このウォールバスターで、タウンホールまで到達したところで中身を放出して、タウンホールを思いっきり壊していくとね、こういう使い方、まあ、これがね、よく見るオーソドックスなこのウォールバスターの使い方なんじゃないでしょうかね。はい、では次2本目いってみましょう。はい、こちら2つ目ですね。これはですね、アーチャークイーンにヒーラーをつける戦術、クイヒーというのがあるんですけども、このね、クイヒーを先行させるためにウォールブレイカーを使っていく、こんな方法ですね。今ね、両サイドをカットしながら、こんな風にね、カットしていきながら、アーチャークイーンをこっからこうね、タウンホールに向けて出していきます。で、その先導役として今出てきましたね。このウォールバスターを使っていくっていう方法ですね。これ何がいいかっていうと、当然アーチャークイーン、壁を殴り開けられませんよね。なんだけども、まっすぐ進ませたいっていう場合に、このウォールバスターを前に出して、後ろからクイーンを歩かせることで、ちょうどね、クイーンが進軍する速度と、ウォールバスターが進軍する速度、これがね、うまくリンクするんですね。つかず離れずの関係をこう保っているのがわかるでしょうか。で、ウォールバスター結構ね、さっきも言ったけど体力あるので、どんどんね、ダメージもこう吸収してくれて、アーチャークイーンが過剰にダメージを受けきらないんですね。なので、延命もする。さらに中から出てきたのがこれ、バルーンとアイスゴーレムですね。で、この組み合わせが結構ね、このアーチャークイーン、クイヒーに先行する場合重要なんですよ。なんでかっていうと、まずバルーンを出すことによって、この周辺部分にある、ホーミング黒風船ってやつですね。これを、回収してヒーラーを長生きさせる。さらに、アイスゴーレムが、あたり一体のダメージを吸収しつつ、フリーズの効果もかけて凍らせてくれるんで、なかなかね、クイヒーにダメージが集まらないんですね。クイヒーってね、施設3つぐらいからダメージ受けちゃうと、結構やられちゃうんですけど、今ね、アイスゴーレムがしっかり、周辺のダメージを吸収したり、防衛施設を固めてくれたおかげで、こうね、がっつりクイヒーが最後まで延命します。こんなようなね、格好を使うためのウォールバスターの使い方もあります。まあ、注意したいのは中に入れるユニットっていうのを変にね、ペッカとかにしちゃうとヒーラーがスイッチしちゃうんで、アイスゴーレムとか、またはバルーンなんかを入れて、クイヒーのサポートに専念させる。これがね、この使い方をする場合にはおすすめです。はい、では次行ってみましょう。
はい、では次見ていきましょう。次はですね、ネクボーの盾、まあ、要するにウォールバスターを盾にするような使い方に関して見ていきたいというふうに思います。これまでね、ウォールバスターの体力は結構高いですよってまあいうお話をしてきたんですけども、その高い体力を生かして、盾にしちゃうんですね。で今回の編成見てもらうと、まあ、ネクボーという、まあ、いわゆるネクロマンサーとボーラーのミックス戦術ですね。ネクロマンサーが出すスケルトン、これを盾にしながらどんどんボーラーで後ろから攻撃していくという戦術になるんですけども、このスケルトンも盾にしながらと言いつつ、まあ、体力が低いんでね、どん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 やられていっちゃうんですね。なんであんまりスケルトンに頼りすぎると今度はねスケルトンが全部全滅しちゃうので、こんな風にネクロマンサーが出したスケルトンが前に残っている間に後ろからウォールバスターでそれを追い越させるような動きをさせるんですね。でウォールバスターがダメージをこう吸収してくれている間に次のスケルトンをネクロマンサーが出すと。でただ今回に限って言うとちょっとね、ウォールバスターがダメージあまりにも受けなさすぎてほぼピンピンしている状態になってますね。まあ、これはちょっと、スケルトンが頑張りすぎたんで、まあ、こうなってるんですが、まあ、本来であればスケルトンがやられないようにウォールバスターがあそこからね盾になって壁が開くまでの間ずっと攻撃を受け続けてくれると。でその間にまたネクロマンサーがスケルトンを新しく出すというねパターンになります。さらに今ウォールバスターの中にはアイスゴーレムが入ってましたんで、まあ、これも盾役ですよね。ひたすら盾になるユニットをいっぱい入れてネクロマンサーを延命させる、まあ、これがね盾の仕事としてのウォールバスターの働きです。はい、では次行ってみましょう。さあでは、行ってみましょうかね。次見てもらいたいのは、4つ目かな、スーサイド、パートの壁開けってやつですね。今回のねこの攻め方って、ここを狙っていくんですね。ここのゾーン、このギガテスラのあるゾーンっていうのを狙っていこうというふうにしているんですけども、まあ、当然ねここをヒーローだけで落としていこうと思うと、まあ、ストレージがねいっぱいこうストレージで金庫とかねエリクサータンクとかがあったりして、だいぶヒーローの進軍ってね、まあ、時間を食わされちゃうなっていうのがわかると思います。でそういう時にしかも壁もあるんですよね。壁もでこれらを、まとめて解決してくれるのがこの、ウォールバスターの付け方なんですね。どんどん壁に穴を開けながら、ダメージの盾役になってアーチャークイーン守ってくれてますよね。これだけねやっぱりウォールバスターがもう体力削られて、いる状態っていうのは当然アーチャークイーン短期で突っ込んでしまったら間違いなくやられます。中に入っているこういう、アイスゴーレムなんかもちゃんとターゲットを取ってくれて、で、私ねアイゴレとペッカこれ連れてってますけども、まあ、両方も体力高いので、まあ、前線に立ってねこうアーチャークイーン守ってくれるわけですね。で、そのままアーチャークイーンは目的のこのタウンホール、まあ、ギガテスラだったり援軍というのをきっちり処理して、次のパートにこうね、移っていくことができる、まあ、これがね、スーサイドパートの、やっぱりヒーローだけじゃ心もとないときに、しかも壁があったりしてねやりにくいときに、ウォールバスターを使う、まあ、盾役の仕事ですね。これも盾役の仕事のもう一個の使い方ということで、結構ね便利なんで覚えておくといいんじゃないかなっていうふうに思います。はい、では次行ってみましょう。はい、続きまして見ていくのは、ウォールバスター短期でねタウンホールを落としていくという、まあ、使い方です。で冒頭にも言いましたけども、ウォールバスターっていうのは、タウンホールに向けてまっすぐまっすぐねこうどんどん壁を突き破りながら進んでいくっていう習性がありますよというふうに私説明しましたけども、その特徴っていうのを使うんですね。まあ、今回の、相手のこの村みたいに真ん中にねちょこんとこうタウンホールがあって、いわゆる回廊配置みたいなやつですよね。まあ、今回はねその回廊の中でも特に、まあ、最近こうよく見かける配置ですが、まあ、いずれにせよ、こう真ん中にタウンホールが孤立していて、ここだけが最後残っちゃいそうなこういう配置ですね。これを潰すための方法っていうのがウォールバスターにもあるんですね。どんな風にやっていくかっていうと、まずウォールバスター最初は温存していきます。これ、ね、食い火でどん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 、こっちが押し進めていって、で、ウォールバスターを、ね、入れていくのは今食い火がいるちょうどね、このまあなんていうのかなペッカ像のあるあたりっていうか、この辺からウォールバスターをこう突っ込ましていくんですね。突っ込ましていくんですけども、突っ込ましていくところの、防衛施設をこうあらかじめ削ってしまいます。どんどんねで削ってしまって、ウォールバスターが、タウンホールに一直線にねこう向かっていけるような、状況っていうのを作っていくわけですね。まあ掃除みたいなもんですね。でどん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 食い火は
奥に奥にこう進めていきながら、さらにねもう主力も全部こう出しちゃって、これからね、ウォールバスターを出す前に全部ペッカだったりボーラーだったり、あとは、バーバリアンキングや、グランドウォーデンとかね、もうどんどん出しちゃいます。出してしまってもう、タウンホールしかないよっていう面を作っちゃうんですね。まあ、こんな格好です。どんどんねユニットをふんだんに使っていきますね。まあ、このままいっちゃったら明らかにねこの中心部のこれ、タウンホール残るじゃないですか。それをね、こうやってですねロックバスターで、まあ、ウォールバスターを、一気でこう当てていって潰していくんですね。周りに防衛がないんでウォールバスターは必ずこうタウンホールまでしっかり無傷で到達します。到達したらレイジをかけていって、まあ、必要によってはねこれフリーズなんかを併用してもいいと思います。私この後ろにバルキリーを仕込んでるんですけども、まあ、こんな感じでこれバルキリーがいますよね。バルキリーに思いっきり、タウンホールを殴らせて潰していくわけですね。これが回廊配置から星2を取るには本当に、鉄板とも言える、まあ、使い方で、私これね星1を絶対もうやれないような場合にもよくやってます。まあ、今回みたいな格上アタックなんかでね寝坊しとるんだったらもう結構よくやりますね。非常に便利なんで覚えておいてもらえるといいかなというふうに思います。さあでは次を見ていきましょう。次からはですね突撃艦になります。これね、空の突破兵器なんですけども、修正としてはタウンホールに向けて一直線にこれまた進んでいくという特徴があります。で、さっきのねウォールバスターとは違って耐久力はあんまないんですね。なんでフォーミングなんかを食らっちゃうと結構簡単に落とされちゃうなんていうこともあるし、エアスイーパーなんかも結構点滴にはなりますが、一方で壁の影響を受けないんで、ユニットを運ばせたいところに運ばせるっていう、まあ、能力には優れてます。そのね、特徴を使ってまず1個目の紹介っていうのはまたこれまたね、回廊配置の真ん中にある、タウンホールを落としていく、こういうね、使い方になります。でさっきのね、まあ、ウォールバスターでも、まあ、当然いいんですけども、壁がね結構何層にもあって突破しにくいとかないしは、どうしてもね、突撃艦なりそのウォールバスターを当てる面の、防衛施設を全部処理しきれそうにないなんていう、まあ、そういうね危険性を少しを感じる場合っていうのはこの突撃艦にしちゃうっていう手があります。さっき言ったように耐久性はないんですが結構足が速いのと、壁の影響を受けないこの2つの利点がありますんで比較的ねぐいぐい、まあ、ウォールバスターでもないですね、ごめんなさい、エアスイーパーだったりとか、まあ、ホーミングなどの、ね、影響を受けなければ奥へ進んでいけるんですね。で今回このボキボキさん、攻めているのは、空攻めをしてますよね。こういう風に、バルーンたちを出したりラバハウンドを出してるんでさっき言ったホーミングの心配は、まあ、そんなにないって言いながら食らいましたけどねないんですけども、食らっちゃったもののしっかりこうね、タウンホールまで届きます。で届いたら、そこで、突撃艦が一発ね、ダメージ与えてギガテスラを起動させるのでしっかりそこにバルーンがこう刺さっていく、まあ、こんなような付け方ですね。まあ、ここね別にバルーンにする必要はなくって中にまあペッカを入れたりとかあとはさっきのねウォールバスターみたいにバルキリーを入れるなんていう手でも全然いいと思います。まあ、今回まあボキボキさんはね突撃艦からのまあバルーンでタウンホール12の場合はねこれギガテスラって言ってタウンホールが防衛施設化しますんでまあバルーンがターゲットを取ってくれるだろうということを見越してバルーンを使ってましたね。はい、では次行ってみたいと思います。はい、では次行ってみましょう。次はですねいわゆる茜式っていうやつですね。突撃艦にライドラとバルーンを仕込んでおいて、まあ、今回で言うとねこのイーグル4とアーチャークイーンのところでこう一気に、クローンレイジをかけて弾けさせて数を増やして叩き潰していくというねものすごいこう根こそぎ持っていける戦術です。なんですが結構ね使いどころはね意外と難しくってエアスイーパーに突撃艦がね、やられちゃったりとかあとはトルネードトラップなんかがあるとね、目的地まで到達できずに失敗に終わったりします。まあ、なんでね初見で使うのは結構勇気がいるし読みの技術が必
要になってくるんですけども、決まるとね、その後の展開っていうのが非常にしやすくなる、まあ、そんなね、かなり、なんていうのかな、まあ、上級者向けの私は戦術かなと思うんですが、使いこなすと結構強い、まあ、そんなね、方法です。でね、以上で、突撃艦のパートは、ちょっと少ないんですが終わりになります。では次行ってみましょう。はい、では次、いよいよね、ロックボマーに移っていきたいというふうに思います。で、ロックボマーってどういう、まあ、突破兵器かっていうと、空系の突破兵器で、大きいね、バルーンっていうような感じです。なんで、ターゲットもこれまでと違って、タウンホールではなく防衛施設を集中的に狙っていく、優先的にね、狙っていくユニットになってくるんですが、なんといっても体力と攻撃力が半端なく高いんですね。なので、ですね、どんどん短期で、防衛施設を削っていける、まあ、そんな特徴を持ってます。唯一怖いのは、まあ、エア、スイーパーだったりとかトルネードトラップとかね、あとはまあホーミングとか、この辺にはまあ当然空系なんで注意しないといけないんですけども、それ以外のところを見るとものすごい規格外のねユニットと、まあ、言っても過言ではないかなっていうふうに思いますね。1個目の使い方は茜式です。まあ、こんな格好で短期でどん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 ね、ロックボマーは奥へ奥へと、まあ、入っていく力を持ってますんで、このね、インフェルノがあるこの中、12時側の区画っていうのを潰してきます。弾けた瞬間にレイジをかけることで中にこうライドラ仕込んでおいてね、ライドラプラスレイジで周辺の防衛施設を一気に潰す。こうすることによって見ていくと、このね、12時側のここの区画をものの見事に全部破壊してますよね。今のロックボマーとライドラプラスバルーンにレイジをかけることで、このロックボマー、ライドラバルーンレイジ、まあ、場合によっては、まあ、クローンの呪文を使うなんていうねことをすればもっと伸びるんですけども、こうやって相手のね、コア施設、まあ、中心的なね防衛施設の1区画を、丸ごとごそっと破壊していく、こういうね使い方をまず1個目の、紹介としたいというふうに思います。はい、では次行ってみましょう。はい、どんどん見ていきましょう。次のね、ロックボマーの使い方はサイドカットです。で、繰り返しになりますけども、ロックボマー、ですね、体力が高くて、攻撃力もあるので短期でどんどん突っ込んでいけるという話をさっきしましたよね。なのでこのね、機能を使って今回の編成見てもらうと、ラバハウンドとバルーン、つまり空系のユニットで最後仕留めようという編成なんで、じゃあその空ユニットをね、出した後のサイドカット、まあ、出す前かなのサイドカットとして使うっていう手もあります。これも非常にね、茜式とまあ似てるんですけども、主要な施設を潰すという機能をさっきの茜式では結構強調したつもりなんですが、こちらはルートを作るという意味での働き、ここをね強調したいというふうに思っています。で、どういうことかと言いますと、今これでアーチャークイーンが中央まで入っていきましたよね。入っていって、ここからですね、面でここから、ラバーハウンドとバルーン出すんですね。そうするとこっちに揃えてしまうユニットがいる可能性がある。これをとどめるためにロックボマー今ここにいますよね、出してるんですね。このロックボマーでこの辺を見てください。これ短期でどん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 壊していってますよね。こう壊してくれることによって、バルーンとね、ラバーハウンドがこっちの今ロックボマーのいる方向に流れないようにしてるんですね。見てください。これ出したバルーンたちがこっから一直線にこうわーっと走ってるのが分かると思います。ここを完全にロックボマーでカットしたからなんですね。まだ生きてますよね、ロックボマー。この働きっていうのが非常にね、ロックボマーの大きな仕事として、皆さんね、覚えておいていただけると攻めの幅が広がると思います。まあ、ロックボマーね、空系のバルーンと混ぜるときにはバルーンが反れないように反らしたくない方向から出す、こんな手段もありますんで、ぜひね、覚えておいていただければと思います。はい、では次行ってみましょう。さて、こちらで10個目になるのかな、やっていきたいというふうに思います。次のね、ボマーの使い方っていうのは裏ボマーっていうやつですね。今回のね、このユーロさんの編成、まあ、ネクボー、まあ、クイヒーからのネクボーになるのかな。で、突破兵器はね、ボマーを持っていっているんですけども、どんな風に攻めていくかっていうと、簡単に大雑把に言いますとね、この辺っていうのをネクボーでガガガッと崩していくんですね。で、残った、まあ、この辺りの施設、ここをボマーで崩すんですね。
これが、まあ、いわゆる、まあ、裏ボマって私も呼んでるんですけども、中には新型ハイブリッドとかね、まあ、いろんな呼び方をする方がいらっしゃると思いますけども、そんな使い方になってます。まあ、ポイントとしてはね、突破兵器を使えないんで、序盤はジャンプとかウォールブレーカーで今こういう風にね、インをしていって、まあ、クエイクとかを使って壁開けていくんですけども、ボマーが出てきたタイミングでちょっと止めますね。あの状況を把握してもらえると止めます。こんな風になってますよね今。ここら辺、この辺一帯の、施設っていうのが、まあ、どう見ても残ってしまいそうですね。ここはみんなこう今中に入ってきたネクロボーラーで片付けられるんですけども、ここの壁が邪魔ということですね。この壁が邪魔で、こんなような場合に使うのがこのボマーの仕事です。ちょっとねボマーの仕事を見てみてください。ボマーが外周、一番最外周の最外層っていうのかなの、壁の中にある施設を片っ端から落としていってますよね。こうやってで一発でタンホール12のねカンスト級の防衛施設をこう落としていくわけなんですね。ボマーがどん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 で、まあ、対空砲なんかは怖いんで止めて、フリーズで止めていったりするし、あとエアスイーパーもないんでね、結構もう爆心してますね。中から出てきたのはライドラとバルーンと、まあ、これね、全部バルーンにしてしまって1個あのヘイストを持っていくなんていう手もあると思います。まあ、今回のユーロさんの場合はね、結構施設が密集しているし、おそらくこういう風に最後ね合流するだろうと、まあ、踏んだんじゃないかなと思うんですが、いう形で、中にライドラを入れてますね。結局ボマーがこの破壊した場所を見てみると、まあ、この辺まで全部ボマーが壊してくれたんですね。全部ガガッと、かなりね大きな仕事だと思うんですよ。ここの範囲を全部壊すっていうのはね、こんな風な使い方もあります。次行ってみましょう。はい、どんどん行ってみましょう。次はですね、ユニットに混ぜ込む使い方を見ていきたいというふうに思います。で、今回はドラゴンに混ぜていくんですけども、当然ながらドラゴンのね突破力を上げていくっていうことが目的なんですが、もっと、突っ込んで言うとですね、ドラゴンたち私こっから出していきます。こっからねギガテスラに向けてアプローチしていくんですけども、ドラゴンたちに混ぜることによって、まあ、当然ドラゴンの盾になってくれるっていう効果もね、まあ、期待ができて、ドラゴンの延命も図れるし、でさらには、今回ギガテスラの周りにはね、あの、まあ、防衛施設ばっかなんで、それは言えないかもしれないんですけど、もしこういうところにねストレージ系、例えば今あるこう金庫とかがこういうところにあっちゃった場合って、ドラゴンがそっちに捕まったりして、なかなかね、このギガテスラ壊せないっていうケースがあるんですね。で、そういった場合にボマーが便利です。ボマーは優先的に防衛施設を攻撃しますんで、ギガテスラに向けて基本的には走っていくんですね。まあ、今回ちょっとね、あの周りにある防衛施設があまりにも多すぎて、あのギガテスラは結局ドラゴンが破壊したんですけども、ボマーが、ちゃんとギガテスラに向かっていけば、このね、ものすごい十分な攻撃力で、一気にギガテスラを追ってきますんでね、さらにドラゴンたちの盾にもなってくれて、ドラゴンが延命すると、そういう効果が期待できる、まあ、こういう混ぜ込みのパターンもありますね。はい、では次行ってみましょう。さあこちらで最後になりますね。一番最後の、このボマーの使い方っていうのは、ギガテスラを短期で落としておくってやつですね。これです。で、ここにいるギガテスラですね。この使い方っていうのは、タンホール12でやることが、まあ、ほとんどというか、12でないと今の環境では使えない方法になります。まあ、なんでかっていうと、ボマーって、防衛施設しかターゲットしてくれないので、タンホール11以下の、タンホールって防衛になってないですよね。なんで普通にスルーしちゃうんですけども、逆にタンホール12になると、この毎秒200のね、ものすごいダメージを、ユニット5体に同時に与えてくるこのタウンホール、まあ、ギガテスラですよね。こいつの、処理っていうのがかなりね、戦術上、まあ、戦略上かな、重要になってきます。で、こいつを落とすためにボマーを使っていくっていうのが、まあ、一番最後 ご紹介する方法になります。トッププレイヤーの方とかだと結構ね、この方法っていうのを使っている方が私多いなっていう印象を持ってまして、やっぱりね落とすためにそれなりに小粒のユニットを使うと数がいるんですよね。で数がいるんですけども、そんないっぱい使ってらんないよという場合にはボマー1体で落としていくっていう、まあね、そんな方法があります。これですね、
今やっぱりもうすでにねこの稲光みたいなのがあの青いギガテスラからバンバン報酬されてますよね。これ相当ダメージ食っちゃうので、そこをねボマーは高体力高、攻撃力の、まあ、ユニットという特徴を生かして、まあ、こんな感じですね。ボマーだけでドンドンとこう落としていく、まあ、今アーチャークイーンがねここにサポートに入ったんでなおさら早く落とせましたけども、あのいなくてもねボマーだけでちゃんと落とせます。まあ、唯一気をつけるべきはエアスイーパーだったり対空砲、シングルインフェルノタワー、この辺の、ダメージを、がっつりね食らっちゃってボマーが早々に弾けないということ、まあ弾けても中にいるバルーンなんかでね処理もできるんですけども、なるべく、バルーンにしてしまうとねあの一気にその範囲複数攻撃かなによって落とされかねない ないので、なるべくならボマーの状態であのギガテスラに当てていくっていうことができると、まあ最悪ね星1になってしまいそうなアタックの挽回にもつながりますし、今みたいにも、あらかじめプランにつな、繰り込んでおいて、こういう風にね壊していく、こんな使い方もできます。まあ、かなりねこのボマーが登場したことでタウンホール12のアタックのね幅が広がったというかね、まあ、これまでは通常のユニットで、まあ、ギガテスラを落としていかなきゃいけなかったんですけども、星に取るのにね、まあ、ボマーがいることによって、まあ、ボマーだけでこう処理できる、これがね結構あのタウンホール12においては大きな、意味を成してくるかなというふうに思います。はい、というところでね、合計12個戦術を紹介させてもらいました。どうだったでしょうかね。皆様の、分かっているね、使い方も、たくさんあったと思いますし、まあ、中にはね、あ、こんなね、突破兵器の使い方ってあるんだなっていう、まあ、発見がもし、1個でも2個でもね、あったとしたら本当に嬉しいなというふうに思います。まあ、これから、タウンホール12がね、2019年12月に、まあ、実装されるというふうに言われていて、そこで新しいね、兵器だったり、まあ、防衛施設なんかが出てくると、環境がまた変わってくるかなというふうには思います。まあ、なんでね、これも、2020年バージョンとかいうアップデートをこれからやっていく企画にしたいなというふうには思ってるんですけども、まあ、まずはね、このタウンホール12が一番てっぺんの、成熟したこの、タイミングにおける、突破兵器の使い方、まあ、私がね、いつも目にする限りですけども、まとめてみましたので、皆様のお役に立てば、ね、本当幸いだなというふうに思います。はい、というところでね、本日の動画、終わりにしたいと思いますが、よろしければグッドボタン、チャンネル登録、そして今後もご視聴をどうぞ、皆様よろしくお願いいたします。それでは、失礼いたします。バイバイ。